ポケモンゲットだぜ。ミスタードーナツ、ドドンパン行きます。ありがとうございます。帰るからよー。あ、いいですね。カブロ系、オート系、役所系、よーいスタート。どうも皆さんこんにちは、監督ラボの監督です。今回はですね、グブクロ動画2本目早速いきたいと思います。こちら、テレン、ミスタードーナツ、ミスタードーナツさん4年連続ポケモンです。ポケモン好きにはたまらないと言っても監督なんですけども、ポケモン赤緑金銀までです。はい。で、最近ですね、監督、ワンピースを見てるんですけども、めちゃくちゃいいのね。もうポケットモンスターのアニメ、また、1話から見ようかな。もう何年かかんなっていうんですね。はい。というわけでですね、ポケモンファンにはですね、もうたまらない福袋となっております。で、発売ですね、本日12月26日、北海道札幌は、もうスイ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 、もう待ってる人、一人もいませんでした。店舗の奥側にね、福袋がザラッと並んでおりました。今回なんですけども、福袋はですね、4パターンございます。1100円、2200円、3300円、5500円となっております。監督はですね、今回この4つだったら動画的に面白く関係なく欲しいなと思うのが1200円の福袋を買わせていただきました。中を開ける前にですね、過去の内容をさらっとフラッシュバックしていきたいと思います。ミスド福袋2020。ミスド福袋、はい、こちら。ちなみに今現役で活躍してるのがです。こちら。ちょっとね、汚くなってきてるのですが、イヤホンだとか、ちっちゃいガムとか、もう2年前の31の付箋。やばいな。というわけでですね、税込み2200円となっております。ドドンと、おお、中はもう入っておりませんね。この紙袋はですね、ポケモンファンにはたまらない。監督が知ってるのは、ピカチュウ、イーブイ、ポッチャマ。なんか知ってるけど名前までは分かりません。ポケモンやりてえな。こちらなんですけども、まあ、こういう感じでですね、ちゃんと一つのパッケージ入っておりまして、衛生面も十分でございます。ちゃんとこういうね、厚紙が入って折れないようにして、まずは一番大きなもの。カレンダー、ありがとうございます。トイレに毎回飾っております。常に発売される限り買い続けると思います。さらっと見ていきます。こういう形でですね、まあ、書き込みをできるくらいの大きさがありますね。ポケモンカレンダー、早速撮影が終わり次第飾っていきたいと思います。あ、でもまだ早いか。最新が2022年1月だから、あと5日後にですね貼り替えたいと思います。はい。続きまして大きなものからいきましょう。こちらです。エコバッグでございます。公式サイトを見ると2種類ございます。監督がですね、ピカチュウ版のものをゲットしました。まあ、ただね、これを堂々とね、買い物の時に使えるかというと使えませんけども、ピッというわけで、大きなピカチュウのエコバッグとなっております。ありがとうございます。使えるかな、これ。もしかしたらもう一個の方が良かったかもしれない。カシャカシャいう素材ですね。ポリエステル 100% の素材で7キロまで耐えれるそうです。まあ、かなり大きいです。スズキ、おー、ありがたいですね。ジッパーバッグ、こちらもですね2種類ございまして、監督はこちらピンクのものをゲットしました。様々なポケモンがたくさん作っております。ドーナツの絵柄も含まれております。こういった形でファスナーを開けると、おお、あ、いいですね。こちら今ボロってきてるので入れ替えたいと思います。早速使わせていただきたいと思います。で、ラスト、ジッパーバッグ、こちらも2種類ですね。透明で見にくいかと思うんですが、こういう感じで袋になっていて、ピャッと止めることができる。これは何を入れればいいのでしょうか。ちょっと今のところ想像がつきませんが、ありがとうございます。というわけでですね、福袋の特典的なものは以上となっております。そして監督2200円のものを購入したので、2枚、特に金券ではなくですね、引き換え券となっております。1つのカードで10個までゲットだぜってことができます。10枚10枚で20個ドーナツを引き換えることができます。で、この引き換えカードはですね、160円以下のドーナツだとこちら1枚で引き換えることができます。使い方次第によってはかなりお得にゲットできるかと思います。この2個でね、2200円の元はほぼほぼ取れちゃってもいいのかなと言っても過言ではありません。注意点としまして、差額分は戻ってきませんので、あくまでも10回引き換えますが、1つにつき1つのみとなっております。で、引き換え券はですね、全国のミスタードーナツ対応している店舗に限りますが、どこでも使うことができますので。で、そして気になる期限なんですけども、5月31日ですね。6月までに使い切らないと紙になってしまいます。
買うでしょう。今回監督おすすめ3選を紹介していきたいと思います。3つ買わせていただきました。おすすめしたいのが、本当はオールドファッションをおすすめしたいんですが、ちょっと今回ですね、チョコのオールドチョコ、オールドチョコだね、オールドファッションチョコ、ちょっと正式な名前がわからないんですが、じゃじゃーん。いやいやいや、ダメだよ。オールドファッションとチョコが組み合わさった、こちらとなっております。いや、オールドファッションって、ほんとにシンプルでめちゃくちゃいいんだよ。この噛み心地、サフサフして、そしてコーヒー。最高の組み合わせ。そしてチョコの部分。うまい、うまいよ。いやー、いいね。続きまして、フレンチクルーラー。いやー、これね、中身スカスカなんだけど、このスカスカ感がたまらねえ。断面図。とろける。最高。次、結構最近ハマっております。こちら、ポンデリング。このね、もっちりとした感じ。これ、見てください。ポンと。そして、もっちもち感がやばい。食べやすい。そして、このドーナツの甘さとコーヒーのね、ちょっとした苦味。ハーモニー。最高の相性です。で、ポンデリングの感触を味わった後に食べるオールドファッションがまたまたいいんですよね。いかがだったでしょうか。ミスタードーナツ福袋2022、とてもとてもおすすめです。ポケモン好き、ドーナツ好きにはぜひともおすすめしたい福袋となっております。興味がある方はミストに走りましょう。なくなり次第販売終了となっておりますので、お早めに。概要欄にですね、他の金額のですね、福袋の内容も書かれています。公式サイトを載せておきますので、興味がある方はぜひ概要欄もご覧ください。ではまた次の福袋動画で会いましょう。待ってる人ですね、一人もいなく、もう購入させていただきたと。ピカピカ2000円分のドーナツだよね。あ、違う、選ばさせて、選べ、召し上がりたいと、食べさせ、食べます。